朗報、中日ドラゴンズ、行かない。9回裏、中日2点リードで松山がマウンドへ。松山来たー。今日もガン決まってるね。松山今日でライデルを抜くのか。ヤクルト内山をセカンドフライでワンアウト。続く山田をピッチャーゴロで簡単にツーアウトに。今日の松山は大丈夫そう。久々スポーツニュース見れるわ。勝ったのだ母。しかし北村にホームランを打たれ1点差に。やべ。ついに打たれた。初被弾した。松山初被弾か。今日は初尽くし。こんなとこで初被弾とか。まあこの後抑えてくれれば。ヤクルト宮本、ショートライナーで試合終了。勝ったかねこれで勝てばええんよ。しかし初回いきなり3失点から勝てるとはね。連敗ストップできてよかった。勝つの2勝目で草。よすよし勝てばいいのだ。現地のガキどもよかったな。これが中日だ。岡林初打点、大島初ヒット、松山初被弾。いろいろあった試合やった。